しらりんと金ちゃんの家へようこそ。今日は飼い主を起こす働き者の猫の様子です。どうぞ。
起きる。起きるよ。起きるからどいて。重い。起きるよ。起きるよ。起きるよ。おはよう。おはよう。起きた。起きたよ。起きたよ。起きたよ。痛い。起きたよ。もう起きたよ。ほら起きた。起きたよ。起きた。おはよう。おはよう。おはようございます。おはよう。おはよう。おはようって。起きたよ。起きた。ご飯にしよう、ご飯食べる人。ご飯にしよう。はい、ご飯にしよう。はい、ご飯にしよう。はい。ご飯ね。よかったね。